ました。ただ上のジャンプセクションで2回手をついていたので得点にはつながらないと思いますね。さまざまな減点の評価点ポイントがありますけれど、手を大きくついてしまったり尻餅をついたりすると、15点から最大20点の減点もあるという、まだ少しバランスが崩れて